何かを売っているとするんだったらば、やっぱりエネルギーですね。プロレスラーももっとその発信していくことがニュースになっていくっていうような時代。ドラマチックドリーム号ってあるんですけど、3人で自転車入場する。そうしましょうかね。いやでもやっぱりそうですよね。社長業って、僕とか普段やってることはもう本当やっぱ数字を見たりとか、あと細かい指示とかしたりとかですかね。やっぱり割と数字を見ることが多いんですけども、高橋さんとかどうですか？数字とかも今見られたりとか、社長業とかって今まだ現役なので、試合練習もしつつで、月金は出社という形で10時6時いるようにしてるんですけど、けど労働基準法で取締役は対象外らしくて、そうなんですよ、こんなん絶対働きすぎちゃうんだったら取締役は使い放題というついついなんかね、タイムカードも押すことないんで、そうですね、もう働きすぎちゃいますよね。労務からも何も言われないじゃないですか、僕らは。むしろ逆に社長から社員の人に言ってくださいって言われるぐらいなんで、そうなんですよ。あと社長をリングに持ち込むっていうのは、高木さんが初じゃないですかね。でもそうですね、イメージとしては、大社長って書いてあったりとか、社長を蹴れる仕事もあんまないですよね。そうですよね。結構なんか下の選手とかからの突き上げとか、あとなんかどさくさに紛れて給料上げろとか、なんかそういうのとか多くないですか？だから僕はね、さっき先手でバーンってやられたら「減俸!」減俸ってすごいですね。なるほど。減俸が今僕の必殺技だな。そうなんですね。僕はもう逆に本当熱くなっちゃって、逆にやり返したりとかしちゃうんであれなんですけど、減俸いいですね。減俸、それうちも取り入れたいですね。取り入れたい。めっちゃ持ち込んでる。いや、いいですね。そうですね。教えていただきました。それでもいいなら来いみたいなことですよね。減俸いいですね。減俸スープレックス。減俸固め。減俸固め。いいですね。その辺のアイデアは丸さんいっぱい持ってるから。これから考えます。丸さんはどうですか？副社長っていう、もうだいぶ長いですよね。これがですね、今この会社に関してはやっぱ株式会社サイバーファイトという部分で、社長が高木社長で、世間的にはちょっとあまり理解してない人たちも結構いて、ノアの社長というものではないし、ノアの副社長というものでもないし、部分で、ノアの例えば経営というかそういう部分に関してはしっかり首脳陣がいるんで、その人たちが、一生懸命やってくれてる。そこの部分はもうやってくれてる。そうですね。で現場に関しては、高木社長はノアの現場には、ほぼいらっしゃらないようにしてくれてるんで。そこに関してですね、僕は結構重点を置いているのが、おそらくその高木社長のすごいところは時間が忙しいというのもあるとは思うんですけども、おそらくノアの選手メンバーに非常に気を使ってなるべく現場に来ないようにしてくれてるっていうのが感じられてるんで、そこで、やっぱり自分という立場の人間がそこにいることによってちゃんと、その一日であったりとか興行というものがしっかり成り立つように、責任者として分業ができていると。そうですね。だからあとおそらくこの先自分がその経営という部分にしっかり入り込んでいくならば、まだまだその周りの人たちがやっていることというのをしっかり見ながら学びながらやっていくことが、まず自分が今やらなくちゃいけないことかなっていう、素晴らしいお手本がいますからね。そうなんですよ。いやでも実際レスラープロレスの仕事と社長業って両立っていうのは大変今感じてるんですけど、大変だっていうのは、高木社長はどれぐらい社長業に割合的には時間を割いてるんですか？そうですね、もうやっぱりでもサイバーエージェントにグループ入りするまでは正直選手の方が稼働多かったんですけども、サイバーエージェントのグループ入りしてなおかつそのサイバーファイトの社長になってからはもうほぼほぼ9割がやっぱりその社長業になってしまって、だから試合の数もやっぱりちょっと減らしたりとかして、なかなかそこがちょっとやっぱり両立がしづらくなってきたなっていうところはあるんですけどね。
確かに事務所仕事やってからのワークアウトっていうのは、結構もう一踏ん張りいりますよね。そうなんですよね。何もない日のトレーニングと10時5時とかね、このしっかり働いた後のワークアウトはね、そうですね。質もちょっと落ちますよね。いや、落ちます、落ちます。もう全然やっぱりできないですし、かといってワークアウト、朝とかにワークアウトした後に社長業っていうのも、もうなかなかしんどいじゃないですか。いや、そうなんですよね。やっぱりこの一日のこのルーティンのうち、どこにこう1時間筋トレ入れるかっていうのがね、そうですね。もう本当に30分でも1時間でもいいんですけど、入れたいんですけど、入らないですね。そうです。でもやっぱりインスタとか僕田中社長の見てるんですけども、結構割とほぼ毎日のようにやられてますよね。そうですね。そこはすごいな。やってる感を出していかないといけない。でもそうですよね。ちなみにお三方に社長目線で伺いたいんですけど、これからの時代に必要な求められる選手というのは。僕は結構これからのプロレスラーに求められるものというのはやっぱり発信力だと思ってるんですね。もちろんその強さっていうのは当然だし、そのスター性っていうのはもちろん絶対に必要だと思うんですけども、さらに求められてるのは発信力、だからこれがやっぱり SNS で X なのか、インスタグラムなのか、それとも TikTok なのか YouTube なのかわからないんですけども、やっぱりある程度の発信力っていうのは絶対に必要になってくるのかなと。今格闘家の人たちとか見ててもやっぱりその YouTube やってる人とか、多いですよね。多いじゃないですか。でやっぱりその彼らの発信力が日々ニュースになっていくっていう現実を見て、プロレスラーももっとその発信していくことがニュースになっていくっていうような時代にもっとなってもいいんじゃないかなっていうのは思ってますね。個人的にはこの人すごいなって思うのはやっぱり拳王選手ですね。僕の全然そのプロレス知らないような高校の同級生だったり大学生の同級生はたまた後輩たちが、みんな拳王さんってすごい YouTube で見かけるんですけどとかっていうのを見るんですよ。やっぱ言われるんですね。じゃあいろんなところにこう発信して多分レコメンドで上がってくるんですよね。上がってくるんですよ。だからそうやってプロレス知らない人たちにも上がってくるっていうのは単純に発信力すごいなと、そこは本当認めるところかなとは思ってはいるんですけどね。あとはあれですね、もしかしたら他のプロスポーツの選手たちを凌駕するような選手が現れたらプロレスを知らない人たちの目にもつくのかなという、野球選手よりもすごい、サッカー選手よりもすごい、陸上選手よりもすごい、そういうものを持ってるプロレスラーが現れた時に、プロレスラーってやっぱすごいんだっていう印象もつくし、興味も惹かれるし、誰から見てもやっぱすげえなっていうような、難しいですけどね、非常に。現れたらなんか団体のスターじゃなくてもうプロレス界のスターになるんじゃないかなと。でも棚石選手とかは本当にその位置に行ってる人だと思うんですよね。世間の認知度でも。そうですね。やっぱり単純な部分ですけども、その SNS のフォロワー数であったりとか、そういうものっていうのはやっぱ大事な部分で、どれだけの人が棚石選手を知ってるかにつながると思うんで、僕は結構棚石選手だけじゃなくて新日本さんの選手のたまにアカウントを見てフォロワー数とか、キャリアとか年齢とか僕より下でも僕より多いフォロワー数、そこでやっぱり頑張んなきゃなと思いますよね。新日本プロレス公式の X がね割と多いので、そこからファンがね各選手に流れてるっていうのはあるんですけど、新日本の選手は矢野徹にしてもデスペラードとか高木選手、なんか自分の得意分野があって、デスペだったら音楽とか、矢野だったら料理作ったりとか、自分のお店をスタジオにしてとかっていうその、猪木さんの感情線理論じゃないんですけど、プロレスファンを取り合うのではなくて、プロレスを知らない人にいかにアプローチできるかっていうところが新日本プロレスとしてはできてる部分が少しあって、これからそういう選手がねどんどん増えてきたらいいかなっていう。僕も仮面ライダーとかね、特撮が好きなんで、森さんもねお好きですけども、なんかそういうプロレスっていうジャンルよりも大きいパイにさらにアプローチできる選手がね、なんか出てきてほしいなっていうのはありますね。今までそういう動きっていうのは多分
長いこの歴史の中で何度か上がってきたアイデアではないかなと思うんですけども、結果形にならなかったのは、時代もあっただろうし、あまりに団体間のライバル心が強すぎたっていうね。特に僕らが学生で見た時は全日本史にはあまり交わるようなところがなかったっていうのもあって、でもただ時代の変化に対して柔軟にね対応できるようなものがね今ありますし、そういうお二方だったので、こういった連盟っていうのがね、形になったんじゃないかなと思います。よく昔からコミッション制度プロレスはないんですかみたいなのはよく野球とかサッカーとかにもやっぱあるじゃないですか、だからそういうのはなくて、長谷先生とかもとも話した時にそういう有事の際にじゃあ日本のプロレス団体でどこに話をしたらいいのかわからないと、だそういう協会を作ってほしいというのは僕は言われてはいたので、その動きでやっぱり新日本さん率先として今回こういう連盟が一つできるっていうのはやっぱりそういう、何か起きた時には即対応できるだろうし、あとそうじゃないにしてもこういった今回のような大きいイベントが開かれることで普段見ないうちのファンとか新日本さんのファンとかノアのファンの人とかみんなが見ないような選手がひょっとしたら生まれ出てくるかもしれないので、そういう人としたら新たなそういうスター選手が生まれる場でもあるのかなとも思ってますので、こういうことはもうすごく僕は大歓迎だと思ってますね。この連盟が発足されて、もちろんこれからどうしていこうこうしていこう未来に向かってプロレスの形を作っていくっていう話も大事なんですけども、おそらく今まで何か曖昧になって終わってしまったりとか、一番大事なファンな人たちが疑問に思っていることが何かうやむやになって終わってしまったっていうものをはっきりと形と言葉で表していけるかどうかっていうのがすごい大事なのかなっていう、もう表現として合ってるかどうかわかんないですけど、プロレスってルールがあってルールがないような曖昧な部分が面白いっていうのがプロレスでもあるんで、それが果たしてこの連盟というものを作って、しっかり形にした時にその曖昧という部分をなしにしてお客さんにしっかり見てくれている人に説明していけるか、形作っていかなくちゃいけないなという、それをできるようにしていかなくちゃいけない、僕最近田中社長が社長に就任されて、リスペクトの意味を込めて、スリングブレードをですね、使わせていただいてまして、ありがとうございます。なので一回そんなに高くないんで大丈夫。そうですか。ありがとうございます。師匠みたいですね。そうですね。どっかで聞いたような。ちゃんと無糖いつも引き継いでる。でもお互いがお互いなんかね。なんすかね、ありますかね。なんか高木社長がスリングブレードをやっていただけるんだったら、なんか高木さんの技は僕がやって、ストーンコールドスタナーでも後で教えていただいて、僕の知らぬ意味もやっていただいてよろしいですか。やれるから社長の間で技をレンタルしちゃうみたいな。そうですね。僕なんてもう本当に物に頼るしかないんで、なんかドラマチックドリーム号ってあるんですけど、3人で自転車入場する。そうしましょうかね。ハウスの土地はめちゃくちゃ悪いやつなんですよね。悪いです。もうタイヤもすぐパンクさせられる。そうですよね。やばいですね。今回は本当に能登半島のね復興支援ということで、それでみんなが集まって震災に遭われた方にやっぱり勇気と元気を与えるっていうのが僕はもうプロレスの本当に大事なテーマだと僕は思ってますので、それをやっぱり見せながらやっぱりその次のネクストジェネレーションの次の世代の人たちがやっぱり跳ねるっていう要素も僕は持ってるんじゃないかなと思ってますので、そういう本当にそのプロレスの幅の広さとあとその未来といったものをお見せできればいいのかなというふうに思ってます。お見せしたいですね。今回はその能登半島の復興支援ということですけども、それだけじゃなくてやっぱり日本世界中にはまだまだいろんな部分でもちろん困っている方もいらっしゃいますし、プロレスの力、言葉、試合そのものというもので元気をもらいたいと思っている人がたくさんいると思うので、何か形をしっかり作って、そういう人たちにただ見てほしいって思ってるだけだと
何も進まないと思うので、コンテンツ作りであったりとか、そういう部分からやっぱりみんなで協力してやっていけたらなと思いますね。はい。そうですね、会見でも言ったんですけど、僕らはまあこの試合興行っていうね、大会自体に対してチケット代で、払っていただいてるんですけど、何かを売っているとするんだったらば、やっぱりエネルギーですね。なんかこう会場に来てエネルギーを持って帰ってもらう。で、自分が好きな選手が試合ですごく頑張ってたら、棚橋も頑張ってるから僕も勉強頑張ろうとか、部活頑張ろうとか、仕事頑張ろうっていうレスラーの姿を日々のエネルギーにしてもらえたらいいかなと思うし、プロレスファン以外にもどんどんアプローチして好きになってもらって、そのエネルギー量をどんどん増やしていきたいなっていうのが理想ですね。はい、5月6日日本武道館オールトゥギャザーで熱い戦いに期待してください。